はい、どうも、ボンクのベースの井上です。本日もね、ビログの方を始めていきたいと思います。ちょっと前回の更新から間が空いてしまったんですけども、今回はですね、3日分のいろいろあった日のね、出来事をこうちょっと短めですけども、まとめたビログになります。なので、豪華3本立てって感じです。まずはね、1日目なんですけども、これは、先輩ですね。ベーシストの先輩とご飯に行った日ですね。今、ご飯の会場へ向かってます。会場お店ですね。アンドロップっていうバンドのベースの人で、前田さんっていう人なんですけど、アンドロップってね、すごい有名なバンドで活躍されてるバンドですけど、ボンクを始めてから出会ったんではなくて、大学の時にね、サークルでずっとお世話になってたベースの先輩。ということでね、久々に、本当に何年ぶりだろう、久々に会う感じですね。はい、こちらが前田さんです。そしてこちらが、前菜のマッシュルームのサラダからの、カプレーゼですね。なんだっけ、このブッラータチーズ、こう袋を開けるとピョって、ね、チーズが出てくるブルラッタチーズとか、これがメインのね、ステーキですね。ハツのステーキと、あとは赤身。ステーキのお店ですね、ここは。めちゃくちゃ美味しかった、どっちも。すごいね、焼き加減が絶妙で。で、デザートにクレープですね。豪快に。バターが乗ってて砂糖がかかってる、超シンプルだけど美味しいクレープ。そんなこんなでね、最近のね、お互いのバンドのことだったり、こうミュージシャン生活のことをね、いろいろ話しましたね。なんか先輩と話すってね、自分にとってもちょっと新鮮なことなんですよね。普段は綾武とか新田とか、バンドのメンバー年下なんで、久々にね、先輩とご飯食べに行ったって感じですね。そして2日目はお茶の水にて、カフェに行った日ではなく、とあるね、取材がねあったので受けに来たんですけど、ちょっとね早く着きすぎたので、ちょっとカフェで一休憩しているという図ですね。そう、お茶の水といえば、楽器店がめちゃくちゃあって、僕が使ってるベースもお茶の水で買いましたね。フェンダーのプレシジョンベースですけど、懐かしいな。かなり昔にお茶の水で買いましたね。まあ、こう楽器店がいろいろあって、もうこの通りはミュージシャン界隈ではかなり有名な通りだと思うんですけど、そんな中にね、本日取材を受ける場所があるということなので向かっております。左側に見えるのが担当の方ですね。そしてここです。なんか秘密の組織みたいな場所で、これもね、取材受けた後ですね、外出ますと言って出てます。何の取材だったかはね、お楽しみにと、また告知しますので皆さんぜひ見てください。これマネージャーの林くんですね。取材が終わって、ちょっと林くんから受け取るものがあったので、車を止めている場所まで一緒に行ってますね。こう夜もこうこうと楽器屋がキラキラ光ってますよね。
本当はね、このもうちょっと時間取って楽器屋巡りみたいなのをしたかったんですけど、ちょっと時間が足りなくってね、あの喫茶店行くにとどまってしまいましたけども、はい、というわけで林くんの車に到着と。はい、何をしてるかっていうと、林くんが機材車を新調するかもしれないということでね、その候補をこう見せてもらってます。はい、続いては、散髪をした日ということでね、髪を切りに向かってます。僕らウォンクは綾竹とケントと僕は同じ美容師さんに切ってもらっているので、美容院に行くとね、たまにメンバーと会うんですけど、まさしくね、この日もね、綾竹と被ってたんですよ。別に一緒に行こうって言ったわけじゃなくて、たまたまね、日が被ってて、この後鉢合わせることになります。全然話変わるんですけど、皆様、ウォンクのファンクラブアプリ、ファンクラブアプリ、そうだね、ファンクラブアプリのウォンクラボをね、ご覧いただけてますでしょうか。先日ウォンクは待望のかわかんないですけど、ファンクラブアプリをリリースしまして、そちらの方ではね、もうこの散髪した日のこととかちょっと報告したりしてるんですけど、ダウンロードは皆様誰でもスマートフォンをお持ちならできるので、ぜひダウンロードしてみてください。メンバーのこの日々のつぶやきとか、あとはメンバーそれぞれがねテーマを持ってブログをやってみたりとか、その他音楽のコンテンツだったりライブだったりっていうのもね、ファンクラブ向けにいろいろ今仕込んでますので、もし、興味があればぜひダウンロードしてみてくださいとね。この歩いてる長尺カットいらなかったのではと今思いながら宣伝をしてみました。でこのね、今から行く美容院はそのウォンクのメンバーがさっき言ったようにお世話になってるんですけど、新しいんですよね。ずっとお世話になってる美容師さんが独立して今やってるお店で、僕もね来るの、僕が髪切るのを本当に半年に1回ぐらいの時もあるんで、武将というかなんというかで、なので僕も来るの3回目ぐらいですね、また店内がいい感じなんですわ。リッチもいい感じだし、もともとはね、ケントがずっとお世話になってた美容師さんで、ケントからね僕も紹介してもらったんですけど、いつもねいい感じにしてくれるのですごいありがたいです。なんか行きつけの美容室があるってね、僕そんなに今までこの人にお世話になるまではその転々としてたタイプなんですけど、なんかねこう一人にずっとお世話になるってすごいいいことですよね。髪質のことだったりとか、なんかその日々の変化みたいなのをこう話せるんで、それはねいいことですね。はい、こんな感じで隣にはね綾竹がおります。ウォンクのメンバーの髪の毛ってね、それぞれ質が全然違いますよね。こうやって見ると綾竹ボリューミーだよね、すごい。打って変わって僕はこう細めのサラサラめの感じなんですけど、髪の毛がなんだ繊細すぎてちょっとね、そこは困ってるところですねみたいな話をしたりとか、
そんなことを話しながらいろいろやってもらってます。なんかこう鏡を今撮ってるんですけど、これ面白いですね。あの美容院でこんなことやってる人いないと思うんですけど。そしてなんといっても今回ちょっとね、髪の毛の感じを変えてみようということで、ちょっとだけね、一部カラーを入れることになったんですけど、この機械ね、あのカラーを入れてる間にその部分をこう温めるみたいな、ヒーターみたいな機械がなんか初めてだったんですけど、面白すぎてずっと撮ってましたねこれ。あのこんな機械あるの僕は知らなかったんでね、髪の毛を染めるのは実に、十数年ぶりということでね、あの高校時代の友達は逆に言えば僕が黒髪のとこなんて見たことないと思うんですけど、それ以降ね、高校以降僕はあの髪の毛を染めたことがないんで、かなり久しぶりの体験になりました。というわけでね、そんな3日分のビログをちょっと短いんですけど、バッとまとめてみました。それでは皆さん、さようなら。またね。